定に必要な被害状況を早急に把握するように努めています。政府は早く激甚災害に指定し、迅速な復旧作業に当たりたい考えです。また、被災者を支援するため、省庁を横断して作る被災者生活支援チームを新たに設置しました。電力や水道の早期復旧に取り組むほか、避難生活に必要な水や食料などの物資を被災自治体からの要請を待たずに支援していく方針です。